西成で働いた経験をもとに作った西成ブルースを聞いてくれ。アイデンチク。西成に最初行った時に、ここはまさに1920年代のメインフェスだと思いました。無法地帯です、無法地帯。もう最高でしたね。これこそブルースだと思いました。そんな毎日日雇いに通ってました。半年ぐらいかな。西成ブルース。いや、掛け声よろしく。さあ今日も朝の6時に起き、西成へ出発。今日の現場は一体どこやろう。みんな聞いてや、これがおいらの西成ブルース。今日の現場は尼崎、ワゴンに乗って出発。信号青やろうが赤やろうが、そんなん関係ねえ。本日昼になればセンタープールでご飯を食べましょう。焼きそば、お好み焼き、うどん、何でもありません。腹いっぱいになったら次はボートや。誰かがボートを当てれば今夜もパーティー、yeah。 そろそろ仕事の時間や。ちゃんとせな、怪我すんで。やっけど旅を吐いて鉄板持ち上げ取り付け。みんなで力を合わせりゃ3時には終わるだろう。そろそろお腹も減ったし、早う帰らしちゃ。もう風呂に入ってビール飲んで音楽と、みんな聞いてや、これがおいらの西成ブルース。さあ今日も朝の6時に起き、西成へ出発。今日の現場は一体どこやろう。みんな聞いてや、これがおいらの西成ブルース。今日もまた始まる西成ブルース。